こんばんは、新パイロットきよきよです。フライトシムのデバイス紹介動画へようこそ。今日はウィンコントロールさんより届いたこの巨大な箱に眠っている特別なデバイスをご紹介していきます。私のチャンネルをいつも見てくださっている方なら、この圧倒的なサイズを見ただけで何が入っているのかピンとくるかもしれませんね。今回ご紹介するのはウィンコントロールさんのオリオン32ラダーペダルメタルです。以前オールメタル製のオリオンをご紹介しましたが、今回はその旅客機版ともいえるモデルになります。この動画では届いたばかりのラダーペダルを開封し、どんな質感や操作感なのかをレビューしていきたいと思います。はじめに、このデバイスのレビューはあくまで個人の意見となります。まずは巨大な箱の中身を確認しましょう。内容物はラダー本体、ボルト、工具類、床面用の金属プレート、そしてオプションの油圧ダンパーです。今回サンプルとして提供されたラダー本体は振動ユニットが入っていないスタンダード版。このペダルが発表された時、振動ユニット付きのものが話題になっていたので、この動画を公開した後にウィンコントロールさんから発表があるかもしれません。大きさは幅 546mm、奥行き 333mm、高さ 318mm、重さはなんと 8kg もあります。色はエアバス A320 を彷彿とさせるブルーグレー。この落ち着いた色がコックピットの雰囲気を一気に高めてくれます。前作のオールメタル版と大きく違うのは、ペダルの部分が樹脂製になっている点です。金属じゃないのと思うかもしれませんが、これにはメリットがあります。それは足に直接温度差が伝わらないこと。特に冬場、キンキンに冷えた金属の上に足を置かなくて済むのは、日本の部屋でシムを楽しむ皆さんには地味に嬉しいポイントですよね。さらにペダルサイズが大型化し、29センチある私の足でもすっぽり収まるようになりました。前作では足の位置が定まらないことがありましたが、今作の場合は一発でポジションが決まります。この迷わず足を置けるという安心感がとっさの操作ミスを防いでくれそうです。オールメタル版のオリオンでは好みに応じて3パターンの角度に調整できましたが、こちらは1パターンのみ。旅客機をメイン仕様としたラダーペダルなので、これはこれで良いのかもしれません。それでは組み立てていきましょう。今回は一つ、そして重要なアドバイスがあります。それは一部バネを取り扱う工程があり、力がいることです。この動画を見ている人は安全のために必ず軍手などを用意してください。まずはペダルの後ろに回り込んで六角ボルトを外します。テンション用のバネを上に上げ、先ほど外したボルトを引っ掛けるようにして固定します。次にペダルリンクを本体に友締めしていきます。バネの力が強いので、ここが一番の踏ん張りどころです。これで片側は完成です。反対側も同じように組み付けます。滑り止めを兼ねた金属プレートの上にラダー本体を取り付けます。そして四隅をボルトで締め付けます。その後、追加のサポートとオプションの油圧ダンパーを取り付け、ボルトを締め付けてあげれば完成です。工程自体はシンプルなので、30分もあれば自分だけの専用デバイスが組み上がります。完成したデバイス本体を見てみましょう。エアライン用のペダルが大きく、オールメタル版のオリオンよりも存在感があります。
ガタつきやシミは一切なく、しっかりとした作りになっています。操作感についてはダンパーのおかげで奥に行けば行くほど抵抗感が増す非常にリニアな感覚です。ちなみにダンパーがなくてもしっかりとセンターに戻り滑らかに動いてくれます。ブレーキに関しては中にバネが入っているのでちょっと強めに押さないと反応しない感じです。またこのペダルはスプリングを外せば中心に戻らない仕様にもできます。これは細かい操作が必要なヘリコプターユーザーにはたまらない機能です。さらに T ハンドルピンを使えば陽の動きを固定することができるので、レースゲームのアクセルとブレーキペダルとしても流用可能です。ペダルのスクロール量はこのスクリューを調整することで変えられます。パソコンとの接続は本体裏面にある USB を接続するだけで OK です。キャリブレーション、本体ファームウェアアップデート用の SIMAP Pro に認識されたら、いよいよ Microsoft フライトシミュレーターを起動します。コントローラーの割り当てはこのようにしました。それでは A320 で仙台空港からテスト飛行を行ってみましょう。元々のオリオンが滑らかに動くラダーだったので、飛行が同じオリオン32も滑らかに動き、小さな入力でも反映されるので、非常に制御が簡単です。足を置く位置が安定するようになったので、その分操作しやすいように感じています。曲がりすぎる、戻しすぎるといったオーバーコントロールが減り、滑走路のセンターラインを追跡するのも簡単に操作ができます。20ノットの横風着陸に挑戦してみましたが、風に煽られる機体を全身を使って微調整できる安心感を感じられるのもこのラダーがあってこそだと思いました。ブレーキ操作も適度な抵抗感があるおかげで左右均等に踏みやすいです。最後にこのラダーペダルでヘリに挑戦してみました。真ん中に戻ろうとする余計な力が働かないので、機体のホバリングが非常にやりやすいです。細かい操作が要求されるヘリには非常におすすめできるラダーペダルだと思います。ウィンコントロールさんのオリオン32ラダーペダルメタルをまとめると、一度買えばリニアな操作が期待できるデバイスと言えます。頑丈で長持ちしそうで、何より日々のフライトでのストレスを劇的に減らしてくれます。このデバイスのお値段はダンパーなしで約46,000円。付属しているものが約52,200円と決して安くはありませんが、足を置いた瞬間のフィット感、そして意のままに機体が動く楽しさを知ってしまうと、もう戻ることはできません。いつか本格的なものをと考えている方は遠回りせずにこの安心感を体験してほしいと思います。注意点としてこのラダーペダルは輸送に少し問題が発生しており、注文してから実際に届くまで 2,3 ヶ月かかってしまう可能性があるとのことです。なので早めに欲しい場合は送料は別途かかってしまいますが、グローバルシップ版をお勧めします。今回のレビューが皆さんのデバイス選びの参考になれば幸いです。もし気に入っていただけたなら、高評価とチャンネル登録もよろしくお願いいたします。最後までご視聴くださりありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。それでは、良いフライトを。